ここからはドリルステージをお送りいたします。最初に演奏いたします曲はファンファーレ4立花、ウィンターゲームズ、右から2番目の星、ラムのラブソングです。それぞれの曲調に合わせた動きと豊かなサウンドをお楽しみください。それではどうぞ。
とうございました。次にお送りいたします曲はソーランファンクラウンドミッドナイトセプテンバーメモリーズオブユーシングシングシングです。日本民謡のソーラン節をアレンジした曲やピッコロ、トロンボーンのソロ、サックスのソリ、クラリネットのソロなどが詰まった曲目となっております。手拍子などをして一緒に盛り上がりましょう。それでは最後までお楽しみください。どうぞ。
橘高等学校吹奏楽部の皆様、圧倒的パフォーマンスありがとうございました。改めて拍手をお願いいたします。